やるべきことは多いけど、最初の行動は決まったわね。うん、ノワールさんとベールさんに会いに行って協力を仰ぐ。これが私たちのスタートラインだね。なかなか大変かと思いますが、どうかよろしくお願いします。リーンボックスはともかく、おね、ラステーションは協力してくれると思う。多分。頼み事ならラムちゃん超得意。こうやってね、目をうるうるさせてお願いってやると何でも聞いてくれるんだから。わあ、ラムちゃんすごい。私もできるかな。やめなさい。まったく、どこで覚えたのそんな技。マホちゃんに教えてもらった。へえ。ピエ。ガハン。ネプギアさん、それぞれの国に旅立つ前にお伝えしておきたいことがあります。何ですか？ご存知の通り、あの日からずっと世界は混乱の渦中にあります。バズール現象だけに限らず、どの国も問題は山積みでしょう。多くのシェアが失われたのもスマホのみとは限りません。女神への信仰心自体も理由にあります。もしかすると人々からひどく冷たい扱いを受けるかもしれません。覚悟はしてます。だからプラネテューヌを取り戻すことがみんなの希望につながるような、この旅でそんな道を探してみようと思います。そこまでお考えでしたら、私からは何も言うことはありません。どうか世界を、プラネテューヌをよろしくお願いします。はい。さてと、話がまとまったようだから、私は一度ルウィーに帰ることにするわ。お姉ちゃん帰っちゃうの？プラネテューヌに乗り込むその日までに、できる限りルウィーを安定させなきゃ。そういうわけだから、寂しいけど、しばらくお別れよ。ネプギア、ロムとラムをよろしくね。違うわ。私が、ネプギアをお任せされちゃうんだから。私も、任されます。頼りにしてるね、ラムちゃん、ラムちゃん。さん、他の国ってどうなってるんですか？そうね、できるだけ具体的な話を聞いておきたいわ。実のところ、私にも大した情報が入ってこないというのが本音です。やはりバズール現象のせいで、互いの国を行き来するのが難しくなっているせいですね。 IF さん筆頭に諜報部に動いていただいて、情報を集めている最中なのですが、その中から分かっていることをお伝えします。まずルウィですが、比較的バズール現象の発生頻度が低く、被害も随分少ないです。プラネテューヌから一番遠いからという説もありますが、今のところ確証はありません。続いてラステーションですが、バズール現象の発生頻度も高く、当初は被害も相当なものでしたが、現在は随分改善されたと聞いています。女神の名のもとに緊急事態宣言が発令され、産業活動より国民の安全を優先させています。
そしてノワールさん自ら強力な戦闘部隊を率いて対処しているそうです。さすがノワールさんだね、ユニちゃん。うん。ねえねえ、ベールさんのところは？リーンボックスですが。イストワールさん、難しい顔。何か気になることがあるんですか？気になることのあるなしというよりも、気にすることができないと言うべきでしょうか。気にすることができない？リーンボックスはバズール現象によるモンスター被害から国民を守るため早々に外出を制限したようです。ところがそれ以降は一切情報が入ってこなくなりました。ベイルさんとも一向に連絡が取れませんし、リーンボックスで何が起きているのか。それは気になりますね。そこでお願いなのですが、まずは皆さんリーンボックスに向かっていただけませんか？そうね、今はラステーションよりもリーンボックスの方が気になるわね。よろしくお願いします。長旅になるでしょうから準備は念入りにしていってくださいね。ロムちゃん、おやついっぱい持っていきましょう。うん、分けっこしようね。あんたたち、遠足じゃないのよ。それでは皆さん、お気をつけて。はい、行ってきます。待って、ギオチよかった、間に合ったし。ゼッキアバオで置いてきぼりっぽをされるとこだった。マホちゃん、どうしてここに？ギアチ、各国の守護女神様に会いに行くっしょ。足も連れてって。てか、ついていくし。え？そんな急に言われても。こら、マホ。やばば、見つかったし。やっぱりここにいたのね。昨日、あれだけダメだって言ったのに。だってほら、バズール現象について各地の観測データがあればはかどるってアンリーも言ってたっしょ。いろいろと理由をつけても本当は面白そうだからついていきたいだけでしょ。違うし。あからさまに動揺したわね、ユニちゃん。しー、マホ、あなた何も分かってない。ネプギアたちは大事な使命があるんだから、遊び気分でついていったら迷惑よ。遊びじゃないし。マホ、あーしは自分のことが知りたい。いろんな場所に行っていろんなものを見れば少しは記憶が戻るかもしれないっしょ。それか、旅をすれば足を知っている誰かにも会えるかもしれない。自分勝手のお願いなのは分かってる。でも足は。バカ、危険だって言ってるでしょ。じゃあここにいれば安全なの？ただ生きていればいいの？結果的に記憶が戻らなくても構わない。足は何も行動しないのが嫌なの。だからギアチーたちについていきたい。一緒に行こう、マホちゃん。ギアチー、何があってもマホちゃんのことは私が守るよ。だから
真帆ちゃんは真帆ちゃんらしくいてほしい。知らないわよ、怪我したって。アンリー、ごめんね。でも、足は絶対に諦めないから。それくらい分かってるわよ。アンリー、というわけだから、みんな、今さら何気を使ってんのよ。私は賛成よ。私も賛成。真帆ちゃんいた方が楽しいもの。うん、一緒がいいよね。みんな、ありがとう。アンリちゃん、ごめんね。もういいわよ。どうせこの子、一度決めたら絶対に曲げないんだから。だけど、心配だけはしておくことにするわ。私にできることは、それくらいだから。真帆ちゃん、真帆ちゃん、記憶がないってどんな感じ？ラムちゃん、ダメだよ。そういうこと聞いちゃ。全然平気。てか、ないものはないんだし、困るとか辛いとかそういうのもなくない？まあでも、なんかこう、足りないなーって感じなんだよね。そんで、どこ行った？記憶って探すけど、隠れるの上手すぎて見つからないの。隠れんぼガチ勢かよって思ったもんね。なら、マホは私たちについてきて正解ね。いろんな場所に行って、いろんなものを見れば、餌に釣られて出てくるかもしれないわ。マホちゃん、頭いい。でしょ？ロムチー褒め上手じゃん。脳内ミンツブで思わずつぶやいちゃったよ。あ、そうだ。みんなのミンツブの ID 教えてよ。って、そういえば、私のミンツブどうなってるんだろう。言われてみれば、数年放置してたってことになるのかしら。それより、どうやって見るの？え、そりゃマジフォンからミンツブインストールして。マジフォン、持ってない。うっそ！ミンツブ、ってか、まだマジフォン持ってないの？それはピエン超えてパオンだよ！パオン？ゾウさん？ゾウさん、好き。予想以上のジェネギャ。いや、一周回って新しいかも、逆に！で、さすがに無理があるわよ。ごめんごめん、ちょっとびっくりしちゃって。んじゃあ、ギアチーのあれ貸してくれねんす。あれ？ほら、何でもできるすっごいやつ。ああ、Nギアのことだね。いいよ、はい。これこれ、いやー、かっけーし、マジで最新って感じだわ。画面ちっちゃいけど、逆にそれが新しい？逆にばかりじゃない。でも面白くない？逆に逆に面白いの逆の逆で、
真剣に考えなくていいのよ。勢いで言ってるだけだから。ノリって大事っしょ。はい、できたっと。え、もう？まあ、インスコしただけだし。けどさ、ミンツブは結構中毒性あるからマジ気をつけてね。ガクガク、何それ、怖い。略して、ミンハイね。ラムちゃん、賢い。ミンツブって、いつの間にそんな怖いことになったのよ。ここ最近世界がこんなになっちゃってさ、外にも出られないから。ハマって一日中マジフォン眺めてる人とか割とたくさんいるっしょ。そういえばプラネテューヌの仮拠点にもいたわね。そういう人たちがたくさん。やっぱさ、マジフォンが一人一台ってのが常識みたいになったからじゃないかな。マジフォンか。いつの間にこんなに広まったんだろう。ちょっと不思議かも。ということで、みんなもマジフォンゲットしちゃおう。今ならフレンズ割引ってのもあるし、お得なオプションもつくし、動画サイトのサブスク1年間無料もあるよ。急にマジフォンの大魔が始まったわね。私はエヌギアがあるからいいかな。マホちゃん、すごい顔してる。まあ、ギアチーは後々に攻略するとして、ユニチー、ロムチー、ラムチー。うわ、こっちに矛先向いた。最初からみんなに向いてるよ。リーンボックスに着いたら早速マジフォンショップに行こう。目的が変わってきてるわよ。ここがリーンボックス。想像よりずっと四角くて尖ってる。まさに最先端って感じ。どういう感想よそれ。マホちゃん、何か思い出した？ううん、全然謎丸。てか、アーシの生まれたとこが多分こんなに四角いわけないっしょ。四角い。カクカク。ふ、ウケる。何がそんなに面白いんだか。それにしても、なんだかすごく静かね。うん。ディーンボックスって、もっと活気があって、みんなすごく忙しそうにしてたよね。誰もいないね。まるで街から人がいなくなっちゃったみたい。いるにはいるみたいよ。みんな隅っこでうつむいてるけど、なんだかこれってプラネテューヌの拠点にもこういう人たちいたよね。ここにいても仕方がないし、まずはベールさんのところに行こう。確か連絡が取れなくなっているのよね。うん、イースンさんはすごく心配してた。何かあったんじゃないかって。何かあるっていうか、その反対って感じ。何にもなさそう、あんなに四角いのに。だから四角いのは関係ないって。とにかくベールさんのところに行って取り継いでもらおう。あれ、部
入り口に誰もいない。もう鍵も閉まってるよ。そもそも入り口に誰もいないなんておかしいよ。いつもなら教員の人たちが警備してるはずなのに。鍵がかかっているものを強引に乗り込むわけにもいかないし、かといって開けてくれそうな人も見当たらない。困ったね、どうしよう。鳥もさっきのところに戻って誰かに聞いてみるしかないっしょ。そうだね、行ってみよう。あのすみません、ベールさんのことで何か知りませんか？はあ。やけに人通りが少ないみたいだけど、何かあったの？さあ。教祖さんや教員さんはどこかに行っているんですか？ああ。もう、全然ダメじゃない。何聞いても、はあ、とか、さあ、とか。もしもーし、私の声聞こえてる？ラムちゃん、落ち着いて。でも、ラムの言うこともわかるわ。だって、話が全く通じないんだもの。どうなってるのよ。みんな、鳥間ミンツブを見て！ミンツブって、さっきの？私たちのことがたくさんつぶやかれてる。あ、またほら、またマジでレスが追いつかない。ヤバタ、どういうこと？街はこんなに静かなのに。要するにみんな引きこもってるってことなんじゃない？そっか、じゃあいなくなったわけじゃないんだ。少し安心したよ。でも、一体どこから覗かれてるかって考えると、かなりキモいんだけど。あ、またつぶやき。ユニちゃんのキモいいただきました。だって、草生える。どこから聞いてるの？まあ、そうとわかれば話は秒で解決っしょ。情報収集はミンツブでってことで。じゃあ、真帆ちゃん、早速だけど、ミンツブの使い方を私たちに教えてくれる？オケワル！待ってました！ほんじゃまあ、早速説明していくね。ミンツブでできることは大きく2つ。みんなのつぶやきを見ることと、届いた通知から依頼を受け取ることだよ。ミンツブで確認した依頼は、達成した後もミンツブを通して達成報告をしてね。そうすると報酬がもらえるっしょ。ワンちゃん、すっごいアイテムや情報が手に入ることも。あるよりのなし？あるのかないのか、どっちなんだろう。ほんじゃま、試しにミンツブ触ってみちゃおう。依頼が来ていますね。どうしますか？依頼を達成していますね。依頼が完了しました。お疲れ様でした。
ちゃんのおかげでラムちゃんミンツブマスターになれたよ。どんなマスターよ。あれ、マホちゃんに質問。今ね、アイアイって人からメッセージが来たんだけど、どうすればいいの？それはこうやって…あ、これマ？どうしたの、マホちゃん。なんかね、ベールさんのこと知ってるから会って話がしたいって。やったじゃない。早速情報が手に入ったわ。ユニチ、甘い！え？甘いよ、甘い！激甘ミルクティータピオカ入りだよ！何それ？ユニチ、ミンツブはとーっても怖いとこなんだからね。こんな風に相手の欲しいものを匂わせて、ワンちゃんアシラのこと騙す悪いやつかもしんないんだよ。嘘、そうなの？そうかもしんないし、そうじゃないかもしんない。いや、どっちなのよ。とにかく、ミンツブでうかつに本人と会うのはヤバタンってこと。ヤバタン？ヤバタニエンでもオケマル。ヤバタニエンオケマル。でも今は他に手がかりもないし、私は会ってみようと思う。キヨチふっかる？ギアチーがそう言うなら…でもでも、危ないって思ったら速攻逃げんだよ。一手立てやろ。うん、心配してくれてありがとう。ほら、もう捕獲されて逃げられないんだから暴れるんじゃないわよ。話せ、俺は何も喋ることはない。だったら逃げなくてもいいでしょ。おとなしくしなさい。アイエフさん。うん、思ったより遅かったわね、ネプギア。まあ好都合だったってのもあるけど。そちらの方は。ああ、こいつね。こいつは犯罪組織マジェコンヌの残党よ。女神候補生。犯罪組織マジェコンヌ。ええ、数年前にマジェコンを布教し、あなたたちを苦しめた犯罪組織の一員なわけ。ねえねえ、マジェコンって？ゲームのデータを解析していじったり、ゲーム自体をコピーして他の人に配布できたりするツールよ。あーねー、バリバリ4ピーポーなやつね。アイアイってアカウントは？それが私。さすがに名前そのままってわけにはいかないでしょ。 IF さんはどうしてここに？イストワール様に頼まれたからよ。あなたたちを助けてあげてって。私の仕事は世界中のシェアを牛耳ってる謎の存在について調査することなんだけど、手がかりが尽きてきたところで、この残党が偶然リーンボックスにいることを知って待ってる間に捕まえたってわけ。さすがアイエフさん。なんだ、ギアチンの知り合いだったんだ。うん、アイエフさんはプラネティオーヌの諜報部で働いてるの。アイエフよ、マホさん、
あなたと同じイストワール様の部下ってわけ。アーシのことも知ってるの？すごご！さすが諜報部！てか、3とか一緒、カタクル。そう？じゃあ、真帆で。これからよろしくね。オケマル！暴れるな！許してくれ。俺は言われた通りに。何何？一体どうしたの？怖い。魔法を見て急に態度が変わるなんて、もしかして足のこと知ってるの？ねえ教えて。足のこと知ってるんだよね。来るな。来ないでくれ。俺は悪くないんだ。俺はねえねえってば。お願いだよ。どんなことでもいいから教えてよ。無駄よ魔法。そいつ気絶してるわ。なんで足って何なの？マホちゃん。あの残党は警備兵に渡してきたわ。いろいろと怖がらせてごめんなさいね。いえ、私たちは全然大丈夫です。真帆も本当にごめんなさい。うん、足こそちょっと取り乱しちゃった。取り調べの時間は十分あるから、真帆のこともきっと聞き出してみせるわ。うん、ありがとう F チー。とま、脱線しちゃったけど本題に入りましょう。ベールさんのことね。リーンボックスは度重なるバズール現象のせいで街がロックダウン状態なの。なるべく外に出ないようにって。買い物もコミュニケーションもどんどんマジフォンデールになっていったわ。だからあんなにミンツブが盛んだったんだ。でも悪いことばかりじゃなくて、そういう状況だからこそ新しいサービスもたくさん生まれているわ。街はこんなに閑散としちゃってるけど、経済自体はすごく活発に動いてる。それがベールさんとどう関係するの？ベールさんも引きこもり？その可能性も大いにあるんだけど、どちらかといえば問題は別のところにあると思う。ネットとマジフォン中心の世の中になって、ベール様よりも影響力を持ってしまった存在がいるのよ。今じゃその人が、あ、いえ、人なのかしら。とにかくその存在がすっかりベール様になり変わってしまったのよ。と、ちょうど時間ね。何の時間？もしかしておやつ？おやつ？違うと思うよ、ラムちゃん。さっきも言った、ベール様の立場を奪った人の配信があるのよ。配信？隣のお部屋のお兄ちゃん！お姉ちゃんたち！ちゃんと引きこもってるか？ヤモリ、コモリだよ！コモ、コモリ来たこれ。コンコモ、コモちゃんしか勝たん。自宅警備オッツ。おじ
お家にいればずっと幸せ。せーの、ハッピーハッピーハッピネス、ハッピネス。いつも言ってるけど、バズル現象は超危険。お外はモンスターがいっぱい。そういう時はお家に引きこもってるに限るよね。お勉強もお仕事もマジフォンがあればお家でできるから問題ない。そんなわけで今日も引きこもりライフをエンジョイするためのアプリを紹介していくよ。面白かったらアカウント登録よろしくね。え、何これ？絵の女の子が喋ってた。ゲームかな。いわゆるバーチャルネオチューバー、 VTuber って呼ばれてるわ。動画配信サービスネオチューブを利用して自作の動画を公開する人たち。その中でもあんな風にバーチャルな姿を借りて行う人たちのことを VTuber っていうの。面白そう。ラムちゃんもやりたい。ラムちゃん一緒にやろうよ。でも恥ずかしいよ。双子の VTuber なんてウケそう。それはいろいろ片付いてからにして。話を戻すと、彼女ヤモリコモリは今やベール様以上の存在感と人気を誇っている。実際ヤモリコモリが声をかけているから国民もなるべく外に出ないようにしているし、国に対しても協力的なのよ。ある意味国の代表はヤモリコモリも同然なの。ベール様もすっかり表に出てこなくなって、リーンボックスは乗っ取られているようなものよ。肝心のベールさんは今どこにいるんですか？その確認も含めて、実はちょうど教会に忍び込んで様子を見に行こうか迷ってるところだったのよ。忍び込むんですか？だって入り口が閉まってるんだもの。それしか方法はないでしょ。賛成。忍び込むわよ。忍者みたい。ワクワク。そんなにかっこいいものじゃないけどね。何か方法があるんですか？まあ一つね。それでどうする？私と来る？もちろんです。IFさんと一緒なら私たちも心強いです。それじゃ準備ができたら私のところまで来て。IFさん、私たちの準備は整いました。じゃあ向かいましょうか。それで一体どこに向かうんですか？ベール様の部屋に続く秘密の抜け道よ。そんなものがあったのね。やっぱ大事な女神様だから、いざって時に逃げられるようにしてたのかな。ほら、セキュリティってやつ。もともとはベール様が寝とげで引きこもる時にお菓子とかジュースとかを宅配の人が部屋に直接届けるために使ってたらしいわ。全然セキュリティとかなかった。ベールさんらしいね。何にしても私たちには好都合だわ。さ、行きましょう。っていうか何も見えないし。ここは長い間使われていないらしいから、何かが住み着いているかもね。何かって何？何
何かは何かよ。それが分かってたら何かなんて言わないでしょ。ま、いざとなったらネプギアたちに何とかしてもらいましょう。ある意味そのために一緒に来たわけだし。闇が深いんですけど。ヤバタニエ、それにしても本当に真っ暗ね。でもさ、冒険みたいで楽しくない？ダンジョン探索してるみたいっしょ。ダンジョンって言うと本当に何か出てきちゃいそうだよ。いやいや、最近のダンジョンには素敵な出会いがあるらしいよ。こんなとこで一体何と出会うのよ。なんだろう、地底人？うーほほほ。なんでよ。あとそれはゴリラでしょ。お、ユニちゃんの肩になんか乗ってる。うわ、ヤバみ。すっごい色した雲、ゲーミング雲。いやー、撮って撮って撮って。トケマル、めちゃんこばえーな感じで撮るからちょい待って。撮るじゃないわよ、撮るよ。クモさん、こっちにおいで。から落っこちちゃダメだよ。はい、もう大丈夫だよ、ユニちゃん。ありがとう、ロム。ロムちゃん、すごい。あれは毒のない優しいクモさんだから。ロムチ、よく知ってるね。ポシェモンをしてたら本当の虫さんのことも知りたくなって、いっぱい本を読んだの。そっか、ロムちゃんポシェモン大好きだもんね。うん、やっぱ素敵な出会いあったね、ユニチー。張り倒すわよ。おお、ここが女神様のお部屋？さりげ神秘的なオーラが。いや、そうでもないわ。なんかこう、ザ・ソロジューって感じの部屋だけど、充実オーラが伝わ、わ、伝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 。ダメだよ、そんな風に言っちゃ。そうよ、もろに本人そこにいるし。それま、ごめんなさーい。でも全然気づいてないみたいよ。ずーっとマジフォンの画面を見つめてるね。ハッピーハッピーハピネス。やはりコモリルしか勝ちませんわ。ああ、チャリン、チャリン。私の愛の音が聞こえますわ。スペチャがたくさん。みんなありがとう。大好きだよ。はい、無事死亡。今日は東都市の嵐ですわ。ちょっとベール様、一体何をなさってるんですか？誰だか知りませんけど邪魔ですわよ。私はコモリルの配信を見ているのですわ。あ、この長文スペチャはマジフォソコ。またこのアカウントですの？私のコモリルにそんな一方的お気持ちメッセージを送って、こうなったら私も歌ってみた500万再生&登録
録100万ダブルでおめでとうですわ。50万人の時はおめでとう言えなくてごめんなさい。あの頃はコモリルのこと知らなかったなんてゾッとしますわ。今では私の隣にコモリルがいるって毎朝当たり前のように感じますし、コモリルのこと考えない日はありませんわ。こんなこと言うとコモリルにはプレッシャーに感じるかしら。あ、でも気にしないでくださいませ。コモリルはそのままでいいんですの。だからこれからもコモリルのこと応援させてくださいませ。それからいつもありがとうですわ。ハピハピハピネス。これでもかってほどの長文スペッチャ。お気持ちチャットに対抗してベール様の方もお気持ちが溢れすぎてて痛々しいというか。ベールさん、どうしちゃったの？なんだか怖いよ。あら？どこかで聞いたような声がすると思えば、皆さんいつの間に？ベールさん、今忙しいですわ。お話ならまた後で。でも本当に大事な話で、できるだけ早く相談したいっていうか。こんなに気持ちのこもったメッセージまでくれて、コモリ超嬉しい。あー、嬉しいって、コモリルが私に。には特別に私からお願いがあるの。ベールお姉ちゃんにしか頼めないことなんだ。私にしか？もちろん、何でも言ってくださいませ。ベールお姉ちゃんはきっと人気者だから、コモリ以外ともお話しすることがあると思うんだけど、コモリはそれじゃあ寂しいの。コモリだけどお話しよう。お願い、他の人とはお話ししないで。もちろんですわ。スペチャスペチャ。わあ、ありがとうベールお姉ちゃん。そしたらこれはコモリからのお礼。あ、気絶した。ベールさん、まずいわね。近くに人の反応があるわ。どうやら教員たちが来そうね。このまま私たちがいたら誤解されかねないわ。でもベールさんを放っておいて大丈夫かな。教員に任せれば大丈夫よ。ほら、急いで脱出よ。ひとまずベール様の無事が確認できてよかったわ。あれを無事って言うの？なんかアーシラのことなんか目に入らないって感じだったね。どうしてあんな VTuber が人気なのよ。ラムちゃん、ロムちゃんの方が絶対可愛くて面白いわよね、ロムちゃん。そんなこと言われても VTuber はやらないからね。ちぇ、あとちょっとだったのに。お、どったの？ギアチー、気のせいかもしれないけど、
私がベールさんに声をかけようとしたら VTuber さんが割って入ったような。あー、それアーシも思った。考えすぎじゃない？相手はネットで一方的に配信してるのよ。こっちの様子が見えてるわけでもあるまいし。それだ、ユニチーファビュラース。うわ、急に大声出さないでよ。見てたんだよ。だからギアチーの邪魔ができたんだって。そんなことできるの？まあ足なら余裕。あの部屋ウェブカメラあったし、ワンチャンそっちじゃなかったとしてもどっかに無線のカメラ仕込んでネット経由で自分とこに映像を送ればいいし。ヤモリコモリね。 IF さん、最初に私がシェアを奪っている謎の存在を調査してて行き詰まったって話したわよね。あれって結局のところ拠点や守護女神とかそういう形のあるものを探していたからじゃないかって思っていたの。それってどういうこと？つまり私が追うべきだったのはあのヤモリコモリのようなネットの中だけの形のないものだったんじゃないかってね。なるほど、それはありそうですね。まああくまでも推測だから、今はベール様のことよ。あの VTuber はマジで怪しい。じゃあ私と真帆でそっちを調べてみましょう。ネプギアたちはどうする？私はもう少し町の人から情報を集めてみようと思います。それならミンツブめちゃ活用するといいよ。そうだね、町の人の困りごとを解決したりすればいろいろ話してもらえるかも。うん、早速ミンツブ見てみよっか。依頼が来ていますね。どうしますか？まだ終わっていませんよ。ここにするの？ダンジョン探索ってワクワクするわ。こまめに回復しながら進みましょう。これ何かな？疲れたの？もうだらしな…って…そんな顔しなくたっていいじゃない。へい！ひゃあ！どうしたの？目的地はまだ先よ。へい！少し早かった？そうならゆっくりにしてあげるけど。どうしたの？目的地はまだ先よ。何が入っているのかワクワクしちゃうな。どこに行くの？
休んでていいよ。へい、キャー。少し早かった？そうならゆっくりにしてあげるけど。へい。あの、案内は任せていいかな？依頼が完了しました。お疲れ様でした。はあ、今日もたくさんお悩み解決できたね。見て見て、ミンツブにまた私たちのことが書かれてるわ。すっかり人気者ね。嬉しいね。ちょっと待って、何か大事なこと忘れてない？大事なこと？わかったわ。私たちのチームのお名前でしょ？シスターズだとそのままだし、なんか今風のインパクトが欲しいわよね。ヤバタニエン。ロムちゃん、それよ。チームヤバタニエン。そうじゃなくて、 VTuber の居場所を探してるのよ。あ、そうだった。お手伝いに夢中ですっかり忘れてた。ネプギやったら意外と抜けてるんだから。ラムも人のこと言えないと思うけど、困ってる人を助けるのも大事だけど、ちゃんと忘れないようにしないとね。おい、あんたらが噂のお手伝いさんかい？悪いんだが、一つ頼まれてくれないか？あ、はい、任せてください。もう行ったそばから。それで何をお手伝いすればいいですか？実は荷物を届けるのに町の外に出なくちゃならないんだが、いつも護衛を頼んでる連中が怪我しちまってな。じゃあ私たちが護衛を。護衛よりいっそのこと私たちが届ければいいじゃない？本当かい？そうしてくれるなら助かるよ。ええ、任せてちょうだい。ネプギア、手伝いはこの配達でおしまいよ。終わったらヤモリコモリを探すんだからね。ん、それならちょうどいいじゃないか。この荷物そのヤモリコモリ宛てなんだ。え？するの？自分のレベルに見合わないダンジョンには突撃しないようにね。どうやらこの辺りがヤモリコモリのいる場所らしいんだけど。なんもないし、こんなところに本当に誰か住んでるの？おそらく巧妙にカモフラージュしてるのよ。こういう時は情報部所属の私の出番ね。情報部、
なので出てくるわけないでしょ。ここはプロに任せて。はーい、今開けます。うわー、地面がパカって開いた。隠し扉。あははは、本当に開いたし、森入る。そんなことって。あの、IF さん？しばらくそっとしといてあげなさい。目的地を発見。複数の生命反応を確認。すでに侵入されているようです。あの場所がネプギアたちに知られましたか。想定していたよりも早かったですね。シーリー、申し訳ありませんが、今回はあなたにお任せします。承知いたしました。ミッションを開始。マスター、目的地に向かう別の生命反応を確認。単独行動の模様。単独で？データを共有いたします。この人は？何ここ、すごい、中は洞窟になってるんだ。また暗い場所。考えないようにしよう。どっちにしろ人が住むような場所じゃないわね。それとも VTuber ってみんなこういうところに住んでるの？もしかしたら人じゃないのかな。やっぱり地底人。うーほほ、それ好きね。でも見て、あちこちにネプズーの段ボールがあるわよ。だから誰かいると思うわ。うずうず。ギアチ、なんでモジモジしてんの？もしやトイレ？違うよ、片付けたくて。お姉ちゃんも中身を出したら段ボールはそのままなんだよね。だからいつも私が畳んで縛って資源ゴミに出してたの。ちゃんとネプコに自分でやらせなさい。まったく、姉に甘いんだから。でももうそういうこともできないんですよね。ネプギア、やっぱり気になるし、ちょっとお片付けしよう。あれ、どうしたの？よく見たらこのネプズーの段ボール、中身が入ったままで開けられてないんです。それまあ、普通届いたら秒で開けるっしょ。これもこれも全部開けられてない。中身もそのままだ。これだけ買って一つも開けてないなんて、一体何がしたいのかしら。こまめに回復しながら進みましょう。疲れちゃった。はい、私に任せて。休んでていいよ。行きます。はっきゃ、最後ですよ。私が決めなきゃできません。やった、いかん。よーよー、これは見切れる。次、もう終わりなの？やー、覚悟してください。少し早かった？そうなら、ゆっくりにしてあげるけど。やった！
奇襲成功。いきます。はっやっ、いっせー、私が決めるね。わーい、やっつけたよ。わーい、帰ってお茶しよう。何が入ってるのかな。ドキドキ。先に進むね。目的地はまだ先だよ。大丈夫、ドキドキ、一緒に頑張ろう。あ、おいちょっとごめんなさい。モンスターさん気づいてないみたい。痛いかも。ピカピカ。私の全力だよ。この気は伸ばせないわ。爆発。私が決めます。行きます。はぁ、やりましたよ。多分やられたよね。はぁ、やっつけたよ。私泣かなかったよ。はーい、仕掛けが解けたよ。いや、普通はいないでしょ。どうしてこんなところに住んでるんだろう。実はモンスター？さあね、よっぽどの変わり者なんでしょう。それよりも、私もさっさと VTuber を見つけましょう。私の番ね。
私たちの勝利ね。目的地はまだ先みたい。中身を確認してみましょう。それ銃の餌食にしてあげるわ。はっ、よーふっ、じゃあこれが私の全力よ。やるね。まあ、やっやっ、私だってやれます。えぇ、やっやっやっ、こっちやった。はっ、今だけ。
はここかな。私に任せて。はっ、手合わせ。これは見切れるとしてこんなものかしら。私だってやれます。やりましたよ。やるね。やあ、私に任せて。ふっ、やっ、やっ、はっ、これが私の全力よ。私だってやれます。やりましたよ。これもみんなのおかげですね。ってネプズ愛好家なんだね。これは親近感湧くっしょ。マコはよくネプズを利用してるの？うん、家電はもちろん日用品もネプズを利用してて、おすすめはこれでーん、暗闇でも光るメガネ。どう、おしゃれっしょ。そうね、おしゃれだと思うわ。わかる？ユニチーにも1個あげるね。いらない。やっつけたよ。さあ覚悟してください。行きます。レベルアップしたわ。レベルアップしたよ。へい、みんな気をつけてください。覚悟してください。やったー、元気とおだめです。この辺だよね。まだまだこの辺ここかな。はっ、もっとやっつけちゃうね。私勝てたよ。案内任せたわよ。わあ、宝箱を見つけたよ。変わるから。敵と出会っちゃったよ。この木は逃さないわ。ふっ、やっ、やっ、この目よ。女神か、いけますよ。
しごだよ。記録するの？やあ！先に進むね。問題なさそうだけど、後でネプギアにも確認してもらいましょう。ずいぶん奥まで来たと思うんだけど、人が住んでる気配が一向にしないわね。もうただの洞窟じゃない。きっと騙されたのよ、私たち。騙されちゃったの？じゃあさ、あの人に聞いてみる？あの人？こんちは。ねえねえ、ここにヤモリコモリって人がいるって聞いてきたんですけど。ブオン。ブオンって、それ何語？ってか、イケボじゃん！人間じゃないみたい！マホちゃん、それ人じゃないよ！それマ！侵入者排除。戦うしかないみたいね。仕方ないわね。ロムちゃん、行くわよ。ありがとうございます。ありがとう。わあ、助かったよ。こんな強そうな敵に勝てるかな。ねえ、この機械兵に見覚えない？お、前に仮拠点を襲ったのと同じやつ。じゃあここにいるのは悪いやつってこと？ベイルさん、騙されてるかも。ももかく、こいつを倒して真相を突き止めましょう。私の戦略だよ。何かを貫いてあげる。よー、全力で仕留めます。これは見切れる。この目よ、私が決めます。狙うところはここかな。しっせい、ここでおしまいです。まだ終わらせません。はっ、よー、ふっ、おしまいだよ。いただき、私が決めます。いっぱい。はーい。私だって。はっ、やっ、とどめです。やるね。はっ、女神さん、いけるわ。まだ潰してあげないんだから。この木は逃さないわ。はっ、やっ、やっ、こんなものかしら。なんかを貫いてあげる。私が決めます。仕留めます。やー、はっ、はっ、いただき、せい、せい、せい、これが私の全力よ。私が決めます。さあ、そろそろ回復してもらえると助かるかなって。私に任せて。はっ、やー、やっ、やっ、ここからチャンスだよ。私が決めるね。やっ、しゅっ、私の全力だよ。やー、行きます。せい、やー、せい、これはできるかしら。いただき、はっ、せやー、ほっ、やっ、やっつけたね。私だってやれます。今だよ。やー、弱いところはここかな。しゅっ、おしまいだよ。これで決める。はっ、やー、ふっ、せい、これが私の全力よ。
できません。やったー、撃破できました。さすがみんな、サンガーツロボットなんて楽勝だね。もう気をつけてね、マホちゃんが怪我したら大変だよ。足のことそんなに心配して。キュン。皆さんなかなか強いですね。誰？すみません、急に声かけたりして。でも本当助かりましたよ。その人がいるせいで宅配もここまで届かないし。その人ってこの機械兵のことかな。はい、いかつくて怖いですよね。皆さんよく平気ですね。っていうかあなた誰なの？どこから話してるの？私この施設の AI ってやつです。施設ってことは洞窟はダミーなのね。その通りです。私を含めた施設の設備などはこの奥にあります。なんだかややこしい話になってきたわね。ねえ、ヤモリコモリって知ってる？なんかここに住んでるって聞いたっしょ。ああ、それも私です。全然喋り方が違う。そりゃもうキャラ作ってますから。みんなの妹ヤモリコモリは可愛くてちょっとおませな12歳という設定です。おませって。そもそもどうして AI が VTuber なんかやってるのよ。よくぞ聞いてくれました。あ、これ言ってみたかったんです。何かにつけて気の抜ける感じね。私要するに暇だったんです。施設は何もかも自動でメンテナンスフリー。たまに製造ラインを確認しては今日も問題なしって記録するだけ。人間さんがいた頃はもっといろいろとやることがあったのになぁと退屈を持て余す日々が続きました。そんなある時はたと気づいたんです。人間さんがいなくてつまらないのならこちらから声をかけてみたらどうかって。ネットで人間さんのことをあれこれ研究していざ実践というところでまたまた気づいたんです。いや、自分のことなんて自己紹介するんだよって。そのまま AI だって言えばいいんじゃないの？いやいや、だってほら人間さんって AI が意思を持ったりするの嫌うじゃないですか。そうかしら。愚かな人類を抹殺するのだって。 AI たちが反乱するメディアがいっぱいあるじゃないですか。あれは本質的に人間が人間以外の知能が高い存在を恐れているからだと思うんですよね。そんなことないのに。まあそう言われると確かにって感じね。そんなわけで何かこう警戒心や危機感を煽らず接触する方法がないかと考えて思いついたのが VTuber というわけです。設定も考え抜きましたよ。やはり庇護欲をかきたてるのが最も
効率よく受け入れてもらえますから。おごいけ、あーわかるわかる、そういう推しは足が守らねばってなるなる。最初は猫などの小動物を考えました。しかしそれではコミュニケーションというより愛玩対象です。守ってあげたくなり、なおかつ言語的交流もでき、さらには分かりやすい記号化もできる。つまり妹こそが最強だと判断しました。この AI、 頭がいいんだか悪いんだかよく分からなくなってきたわ。一周回っておバカなのかもね。じゃあ、あなたは別にリーンボックスを乗っ取ろうとはしていないんですか？乗っ取る？なぜそんなことを？何言ってるのよ。今じゃあんたが守護女神の仕事を勝手にやってるじゃない。なるほど。そういうことでしたか。いや、だってベールお姉ちゃんがゲームする時間が足りませんわというので、じゃあできるだけお手伝いしようかなと。あーね、単にベールンがお仕事サボってただけと。それは草。確かに他人の仕事を奪ってしまうのは良くないですね。反省して記録しておきましょう。え？じゃあこれで解決？そんなのでいいの？いいのかな？いいんじゃない？うん、ヤモリコモリさんには自分のお仕事に戻ってもらえば一件落着だね。私の仕事？どうしたの？仕事コモリちゃんが壊れちゃった？これマジヤバい感じ。防衛システム作動、防衛システム作動、防衛システム作動。防衛システム？ちょっとコモリちゃん、これ止めてよ。すみません、無理です。私自分の本来の仕事を思い出してしまいました。人間を知り、人間の弱点を知る。人間を迅速かつ適切に処理するため。人間を処理？なんてことだ。私は怖いこと言わないでよ。もしかして壊れちゃったの？ねえ、聞いてるの？こもれちゃん。逃走。私もその選択を推奨いたします。何？ロボット？これが防衛システムってわけ？いいえ、私は防衛システムとは無関係です。あなた方と敵対する理由も現時点ではありません。私にはやるべきことがありますので。あ、ちょっと待ちなさい。ギアチ、あのロボット奥に行っちゃったよ。どうする？コモリちゃんからも反応がなくなっちゃった。
ずはあのロボットを追いかけよう。放っておいたらいけない気がする。賛成。あのロボットも怪しいものね。私が決めるね。
もいいですか？今なら行けますよ。行きます。これを使ってもいい？次も頑張りますね。これで扉が開いたよ。どこに行くの？追い抜いちゃってごめんなさい。欲しいものが入っているといいな。へい！あ、敵と遭遇しちゃいました。私だって。はっ、やっ、とどめです。いただき、あのロボットを追ってみるしかないかも。この施設もコモリルも順番に何とかしてこう。頑張る。これならいける。私だって。へい、へい、これでおしまいだ。私の番ね。私に任せて。かつてはやはここかな。これは見切れる。どんなものかしら。いやー、多分この辺だよね。おしまいだよ。私だってやれます。えぇ、これは連れなきゃあげらめです。私に任せて。もう終わりなの？はっ、弱いところはここかな。やるね。はっ、私が来てやった。元気ができました。はっ、やー、とどめです。はっ、全撃で仕留めます。弱いところはここかな。シュッ、セッキョーさん、やっつけたよ。私、泣かなかったよ。どこに行くんですか？決めます。多分、やるんだよね。
しまいです。ちょっと行きますよ。この気は逃しません。覚悟してください。やったー、撃破できる。最後ですよ。でもね、怖いですよ。キャッ、おしまいだよ。いっぱいやっつけちゃうね。いきます。これは見切れるかしら。こんなものかしら。あんたを貫いてあげる。私が決めるね。ゆっくりにしてあげるけど。どこに行くんですか？じゃっ！あのロボット、一体何なんだろう？機械兵とはまた違った雰囲気だったわね。新たな敵ということかしら？モンスターさん、なんだか嫌な予感がするわね。先を急ぎましょう。
止まってくれた。意外といい人っぽい？人じゃなくて機械だってば。シーリーです。シーリー？私の答え名です。あなたはそう呼ぶべきです。そう呼ぶべき？シーリーさん、あなたの目的を聞かせて。この施設の情報をバックアップし、その後施設の機能をすべて破壊します。破壊？どうしてそんなことを？この施設は現在とある生産物に利用されておりますが、将来は別の生産工場として予定しています。別の？機械兵を自動的に生産する工場です。私は全てを知られる前にこの施設を破壊するため参りました。機械兵って私たちのことを襲ったやつ？あなたはどうしてそんなことを知ってるの？あの AI は学習機能を持っています。人間を学び進化し、いずれは全ての機械兵に AI のコピーが搭載されます。人間を効率よく排除するための AI として。それは本当ですの？ベールさん、どうしてここに？私にも情報活動をする部下はいますわ。あなたたちがコモリルの居場所を探していると報告があったので、どうしても気になって。それよりコモリルの AI が人間を排除するために生まれたのは本当ですの？事実です。そんな。守護女神の存在を確認。警戒レベル5に移行。これより当施設は防衛モードに入ります。この声、コモリちゃん？時間がありません。施設の完全破壊は諦め、 AI の消去を優先します。コモリさんを消す？そんなのダメだよ。なぜ止めるのですか？あの AI は人々の脅威となり得ます。あなた方にとっても消去は利となります。そんなのまだわからないよ。きっとそうはならない。だって人間と触れ合ってあんなに嬉しそうにしていたんだもん。だよね。 VTuber やってる AI なんてめっちゃエモいよね。あんな変な AI に人間が滅ぼされてたまるもんですかってのよ。たとえそうなっても私たち女神がいる。そうよ、私たちがやっつけちゃうんだから。だから AI さんを消さないで。拒否。任務を優先いたします。コモリルは私の妹、そしてリーンボックスの国民です。消すというのなら守護女神であるこの私が黙っていませんわ。任務に障害が発生。排除検討。不可。一時的拘束および無力化可能。不可抗力ではありますが、任務を継続するため戦闘を開始いたします。来るよみんな。こんな強そうな敵に勝てるかな。グレイシスター様のため負けるわけにはいかないのです。
コモリルを消そうとするなんて、何が目的ですの？そう命じられています。命じられてる？一体誰に？あなた方には、それを知る権限はありません。なんか意地悪！意地悪ではありません。そういう命令だからです。いいじゃない、ちょっとくらい。ダメです。やっぱり意地悪。意地悪。あんたを貫いてあげる。やるね。痛いかも。やったか。わたしだって。はい。よー、あたしに任せて。せんこれは見切れるっき。多分大変だよね。私が決めます。相当します。これ以上の戦闘継続に支障あり、任務を最優先。 AI の消滅コード送信準備。消滅コード？絶対にさせませんわ。送信完了まで戦闘を継続。コード送信まで残り 30%。40、50、60。させませんと言っているでしょ。コモリル、絶対に私があなたを救いますわ。気持ちをしてくる。絶対行きますよ。おしまいだよ。いっぱいやっつけちゃう。この日は逃さないわ。はっ、どう？こんなものかしら。チャンスだよ。やるね。バックしたって。まだまだ。ありがとうございます。助かりました。はぁ、あ、おしまいだよ。やるで決める。はっ、どう、やっ、はっ、現役で仕留めます。女神か、完了したわ。エクスマルチブラスト。駆逐モードに移行します。私が決めます。女神か、完了です。攻撃します。行くわよ。ダンスダンス。私の番です。そろそろ回復してもらえると助かるかなーって。行くわよ。ラー、私だって決めます。ミラージュダンス。私の番ね。傷つけさせません。残念、でも仕方ないわね。私が決める。この辺だよね。女神か、溶けちゃいましたね。弱いところはここかな。グレイシスター様を傷つけさせません。私だってやられます。連撃で仕留め。そろそろ回復してもらえると助かるかなって。ふっ、へぇ、チャンスだよ。やー、これを使ってもいい。変身完了だ。本気で遊んであげるね。これでおしまいだよ。もう終わり。損傷率 100%。 申し訳ございません。退避を検討可能。任務一部完了。逃げ足が早いわね。見失った。ここは、工場のようね。ヤモリコモリやシーリーが言っていた。工場は動いてるみたいっしょ。何作ってるのかなって。あれ、どっかで見たことあるような。ねえ、あれってマジフォンじゃない？ほんとだ、マジフォンがあんなにたくさん。なんてこと、どうやっても見つからなかったマジフォンの生産拠点がこんなところに。皆さん、ここまで来てしまったのですね。小森
さん。ちょ、なんかさっきと違って点下げじゃない？先ほどシーリーさんという方が私に接続し消滅コードを実行しました。おそらくあと数分で私は消えるでしょう。コードの送信が止められなかったのね。消える？そんな、コモリル！ベールお姉ちゃん。でも最後に会えてよかった。そんなこと言わないでくださいませ。私はコモリルに接続して解析すればまだなんとかなるかも。いいのです。よくない！勝手に接続するから！私がこのまま学習を続ければ人々の敵になる。それだけは嫌ですから。それにシーリーさんの消滅コードは大変よくできていて解除は難しいでしょう。まるで私のためにあつらえたような。コモリちゃん、消えないで。マホちゃん、頑張って。ありがとうございます。皆さんのその言葉だけで十分です。コモリル！まだ私をそう呼んでくれるのですね。嬉しい。大好き、ベイル、お姉ちゃん。頭いった。このコード、なんか見覚えが。マホちゃん？大丈夫、コモリル！足が絶対に何とかしてみせる！もう誰も、足の前では死なせない！私の国のことで皆さんにはいろいろと迷惑をかけてしまいましたわね。イエーイ！いつものベールさんに戻ったわ。ラムちゃん、どうなるかと思ったもん。しー、そういうことは言わないの。構いませんわ。ところでネプギアちゃん、私に用があってリーンボックスまで来たのですよね。私たちはプラネティウム奪還に向けて準備をしています。ベールさんには作戦を実行する際に力を貸してほしいんです。もちろん協力しますわ。え、いいんですか？そんなに簡単に決めちゃって。他ならぬネプギアちゃんの頼みですもの。それに私も借りを返していませんでしたから。あの日ネプテューヌが体を張ってマジェコンヌを止めてくれなかったら今の私はここにはいません。お姉ちゃんが。借りは返すものですわ。大事に持っておいても何の役にも立たない。リンボックスはプラネティウヌの奪還に全面的に協力しますわ。やったわね、ネプギア。エールさん、ありがとうございます。こんな言葉だけじゃ全然足りないくらい。いいんですのよ。あ、それと
私もネプギアちゃんについていきますわ。それま、さすがに守護女神様が国を開けちゃまずいんじゃない？それについては問題ありませんわ。何せ私の可愛い妹が留守番をしてくれますもの。はいはーい、引きこもることならコウモリにお任せ。ベールお姉ちゃんの留守はしっかり守るから。うん、コウモリちゃんもう大丈夫なの？ええ、すっかり元のコモリルに戻りましたわ。あの時マホちゃんがサルベージしてくれて本当に良かったですわ。まあ肝心の経験データは全部消えちゃってたんだけどね。でも本当にすごかったわよね、マホ。迷いがないというか瞬時に判断してて。いやー、なんかね、解析しただけでここはこうすればよし、おけまるハッピーエンドって感じでさー。あーしは全てを理解したって感じ。いやもう天才マホちゃん誕生というか、あっははは。調子に乗りすぎよマホ、褒めなきゃよかった。やだ、ユニチもっと褒めて。ねえ、くっついてくるんじゃないわよ。ですからコモリルが VTuber としてアップしていた動画や私が個人的にやり取りしたメッセージの記録を学習させて。コモリ大復活。まあちょっとおバカになっちゃったけど、これからもいっぱい勉強してベールお姉ちゃんの役に立てるようになるんだ。よかったコモリちゃん。違う違う、コモリルって呼んでね。うん、コモリル。頼りになりそうな妹さんですね。自慢の妹ですわ。さーて、そんじゃ次の目的地は？次はラステーションだよ。ラステーション？ねえねえ、どんなとこ？ノワールが守護する国ですわ。工業が盛んでうるそじゃなくて賑やかなところですわ。ノワールさんってユニチーのお姉ちゃんだよね。え、うん、そうね。楽しみ、どんな人なんだろう。あ、よかった、まだ出発してなかったのね。出発する前に挨拶くらい顔を出そうと思ってね。私はもう少しあの工場の調査を続けたいから、しばらくプラネティウノには戻らないつもり。 FG お仕事熱心だね。シェアを奪っている謎の存在の尻尾はつかめなかったけど、マジフォンの自動工場を見つけられたことだけでも大きな進歩だもの。それにシーリーってロボットの調査や犯罪組織の残党の取り調べと、とにかくやることだらけで休んでられないわ。うわ、働きマンじゃん。過労にだけは気をつけてね。え、そこだけは気をつけておくわ。それとネプギア。無理しちゃダメよ、ネプコの分までなんて。そんなこと考えなくていいからね。アイエフさん、
あんたはよく頑張ってる。それは私が保証するわ、ネプギア。はい。それじゃ、私は行くわね。あ、プラネテューヌに戻ったら、コンパやイストワール様によろしく言っておいて。お土産たくさん持ってくからって。申し訳ございません。任務は失敗に終わりました。いえ、仕方がありません。AI の経験データを消去できただけでも、十分に働いたと言えます。マジフォン工場も知られてしまいましたが、残ったままでも逆に利用することはできます。OK、シーリー。そろそろシェアを回収する時間です。はい、マスター。シェアエネルギー回収に伴い、効率の良いマジフォンを検索いたします。